アークシステムワークス、トリガー、 A プラスゲームズ、アフロフレームワーク、キルラキル、ザ・ゲーム、いざゲームスタート。学園を名実ともに支配する生徒会長桐生院、学園に立つ5つの塔、純血の着心地はいかがでしょうか。ご指示いただいた調整は滞りなく完了しておりますが、いきなりの実戦とは申し訳ございません。構わん、これといった問題はないが、わずかに転びのり着心地の快適そのものだ。意欲よくやる。身に余るお言葉ありがとうございます。それではマトイ竜との戦闘で性能チェックおよびデータ収集を行います。戦闘のルールや収集データについてはこちらから説明しますので、サツキ様の準備はガードブレイから始めます。こちらの準備は整っている。ガードブレイ、今すぐ始めて構わんぞ。よし、承知いたしました。それでは性能チェックを開始します。まずはじめに戦闘の勝利条件を、敵に攻撃を当てると画面上の体力ゲージが減少します。その体力ゲージを空にすると勝利です。ありえないことですが、サツキ様の体力ゲージが空になると敗北となりますのでご留意。基本となるアクションの説明をさせていただきます。基本アクションは移動、ジャンプ、ガード、ステップ、追尾ダッシュの5つ。各アクションの操作方法は画面に表示していますので、こちらをご確認ください。それではデータを取りますので、操作をお願いします。移動、ジャンプ、ステップは、敵に近づいたり、攻撃を回避する際にご利用ください。追尾ダッシュは、敵との距離を一気に詰めることができます。ガードブレイク、敵の攻撃が避けられない時にご利用ください。近接攻撃は文字通り近くの敵を攻撃する嵐です。上または下に移動しながら近接攻撃を行うと対空攻撃に変化します。空中の敵に効果的な攻撃です。左または右に移動しながら近接攻撃を行うと範囲攻撃にホーミングを届けます。近接攻撃のデータで収集できます。近接攻撃に続きまして遠距離攻撃の説明に移ります。
遠距離攻撃はありがとうございました。遠距離攻撃のデータが収集でき、次にブレイク攻撃の説明です。ブレイク攻撃はガードしている敵にもダメージを与えられる強力な攻撃で、さらに攻撃を当てると敵を吹き飛ばすことも可能です。また吹き飛ばしたさすがです。ブレイク攻撃のデータに収集できました。次はこれまでの応用です。ジャンプや引き出し中にいずれかの攻撈を行うと、通常と異なる攻撃に変化します。アウトヒット、引き出し、それぞれの状態で攻撃の確認をお願いいたします。次が最後の説明。体力ゲージの下にある黄色いゲージは SP ゲージという強力なアクションをするために必要になります。 SP ゲージはカウンターに攻撃したり敵の攻撃を受けたりガードをするとたまります。 SP ゲージが 50% 以上あるカウンターヒット、強力な必殺攻撃を繰り出すことが可能です。カウンターヒット、というものだ。いや、よかった、回してみせるがいい。いや、よかったな。なんと一言だ。聞かねえよ、刀を振るまでもない。ご協力いただきありがとうございます。さつき様、戦闘の途中ですがデータ収集が完了しました。ただいまより解析を開始しますので、さつき様は魔と糸の戦闘に集中してください。これもさ、どうです。さあ、藤原、まだ捕らえたと聞かねえ。ちょっと、カウンターヒット、まだ逃がしはしなかった。刀を振るまでもない。そこだ、カウンターヒット。貴様はこれで十分だ。さつき様、データの解析が完了しました。各種数値に異常はなく問題ありません。以上で性能チェックは終了です。今後もあらゆるサポートはお任せください。さつき様の悲願達成に向け、我々裁縫部の総力を挙げて粉骨砕身尽力いたします。
サツキの指揮により三手に分かれた。尋常に決闘開始。まだまだ。アウターヒット。アウターヒット。まだ大きいがさん、こちらに来い。ありがたく受け取れ。アウターヒット。尋常に決闘開始。捕らえた。カウンターヒット。